2年前の僕がスブリムに就任したばかりの頃は、現地で習ったようなもの、今まで僕がフランス、日本、北欧で習ったものの引き出しの中から料理を作ってたようなイメージがあるんですね。今はもう2年か経って、そろそろ自分のフィルターを通したものを作っていこうと。なので、国産食材だけに縛りをつけて、できる限り今は食材の味を引き出すイメージですね。足し算というイメージよりかは引き算、より和食に近いようなイメージで、味のうまみを重ねるんじゃなくて、味を引き出すっていう感じですね。色が料理の印象を決める、まず一つ目のポイントかなと思ってるんですけど、一皿の料理の色をなるべく散らさないようにはしてます。同じような同系色でまとめたりして、そのお皿イコールこういうイメージっていうのをこっちから出してるような感じで、一応作っております。目黒にあるユニックというビストロ料理を作るレストランなんですけど、特に売りがジビエ、彼のシェフの作るジビエ料理が定評があるレストランですね。熊さんみたいなシェフなんですけど、繊細な料理と豪快な肉料理と合わせもって、素直に美味しい料理だなっていう感じがします。鹿の胎児とか、そういう珍しいものを使ったり、アイノーポークっていうんですけど、アイノー学園っていう生徒さんが作る豚がありまして、その中井シェフが特徴を引き出すように、優しい火入れだったり、力強い付け合わせを使ったりして、美味しい料理に仕立てていると思います。普段使いになります。ここは好きな料理をアラカルトでみんなでシェアして、ワイワイ楽しんで食べるっていうイメージ。